バイクあるある。新興メーカーカーボンホイール。ハブの精度が低くローターが歪んでいる。検証します。前輪異常なし。続きまして後輪のハブ精度チェック。ハブの精度が低いとさすがのデュラローターも片聞きして滑る音がするらしいけど全く異音もなくスムーズに回転。アイカン FL ゴーニーマックス。思考の領域アイカン最高かよ。